ちょっと今日は先に今日も言わせていただきます。この動画をオリックスファン以外の方が見ることはおすすめしません。この動画見ない方がいいと思います。はい、お帰りください。別に煽ってるわけじゃなく、多分もう本当にもう気分悪くなってモレルのこと嫌いになりすぎて、明日サークルチェンジに殴り込み来て、ねえ、モレルをほんまにボコボコにするぐらい僕のこと嫌いになると思うんで、はい、特に西武ファンの方、多分ですけど僕ね、そのやっぱ気持ちもわかるんです。気持ちも、それ最後に打たれた時気持ちもわかるんですよ。多分そんな中で僕の動画見たら多分腹立ちゃないと思うんですよ。しかもね、打たれたバッターが打たれたバッターで、僕森友哉じゃないんで、ちょっと僕にそんなね、ここでヘイト買ってもどないせいって話なんで、まあそういうなんか誤解を防ぐためにもちょっと今日は見ない方がいいと思います。もういない、もういないね。もう何してもいい状態になったね、今ね。もう今ここに残ってる人らはもうそういうことやね。オッケーオッケー。もうオリックスファン大半か、まあ相当な物好きか、うん、どっちかやね。はい、オッケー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 ね。おーい、おーい、本日オリックスバファローズ逆転サヨナラ勝利でございます。いや、今日は正直負け試合でしたね。流れ的には負ける流れではありました。今日先発山本由伸投手、5回まではしっかりゼロに抑えてくれてね。あ、でもそれでもいい時ほどのピッチングではなかったと思います。三振もあまり取れなかったんですけど、まあただなんとか粘りのピッチング、さすがエース。そして高橋光成投手からもなかなかね、相手先発打てずに、しかし6回ですね、山本由伸ついに捕まります。まあ捕まるというか、本当にこれ1球だけなんですけど、ランナー愛斗選手が1人出てから、牧野選手、先制のツーランホームラン、ホームランはないやろ、バックに、ツーランホームラン。しかもこの後のベンチで5回5失点ぐらいして炎上した時ぐらいの悲壮感漂う表情を浮かべてたんですけど、実際今日は7回2失点なんですよ。7回2失点で大炎上したみたいな悲壮感を漂わせてましたが、まあ、相手が高橋光成投手ですから、まあそうなるのも致し方がない。しかし6回の裏ですね、5割打者小田裕也選手とゴロの間に1点を取りました。もう実質これもね、ちょっと殿崎選手ごはんプレーしたけど、ヒットみたいな当たりではあったからね。しかし8回吉田亮投手がマウンドに上がって、ここちょっとね、コントロールを乱してしまって、さらに1点を加えられまして、山川選手にタイムリー打たれました。この時点で完全に流れはセーブ、3対12点差。昨日まで元気やった打線も今日はちょっと元気なかったんで、これはここまでかと。今日はもう完全に負ける流れのところでしたが、9回の裏、増田投手がマウンドに上がりました。こちらが結構平野投手で散々劇場を提供している中で、あまりその劇場をこちら側は提供されてないですからね。ちょっと今日はこちら側が楽しませてもらう分かなと。小田裕也選手があわやホームランのライトフライを放ちます。もうこの時点でもう劇場なんですよ。ただ義母翔選手がショートへ内野安打、茶野選手がレフトへヒットを放って、ワンアウトランナー1、2塁。しかし宗選手が倒れて2アウト。ここから中川選手がピッチャー前にヒットを放って、2アウト満塁。ここで森友哉。さあ、1打ヒットが出れば同点の場面で初球を叩いて、同点のタイムリーツーベース、森友学園開校でございます。やっぱり9回2アウトからの森友哉なんです。開幕戦も同じような状況で9回2アウトから同点ホームランをしましたよね。そしてここもね、西武戦9回2アウト、もうここで凡退すれば終わりという場面で同点だ。開幕戦と一緒なんですよ。やっぱり西武戦で何かを奮起する男、森友哉。しっかりとフルスで恩返しをします。そして続く頓宮裕真選手、頓宮選手この日ちょっとチャンスでね、凡退したりとか、あとちょっとファーストのフライを落球したりとかね、今日はかなりポップユーマやったんですけども、頓宮選手これ追い込まれましたが、追い込まれてからしっかりと流し打ってライトにサヨナラタイムリー、裸の付き合い。この吉田正尚も杉本裕太郎も抜きで、このつながり、打線が正直最近つながってない日がないんですよ。昨日も 6-0、 あ、昨日はちょっと試合後とか休ませてもらったんですけど、まあ、なんでかっていうと、昨日ね、オリックスが点取るたびにテキーラ入れ、B モレル店長くっつぶれたんで、はい、ちょっと休ませてもらったんですけど、そっから朝レッドソックスの配信やったんで、寝たら終わるなと思って、そっから寝ずにここまで走ってるんですけど、正直でもね、この試合見て眠気が覚めましたよ。全然寝てないですけど、
眠気覚めたよ。ということで、もう毎日打線が繋がりまくってるんですけども、これは果たして本当にオリックスなのか。去年のゴールデンウィーク、あれだけ悲惨な負け方をしまくっていた。今年もね、その1年後ゴールデンウィーク、今年のゴールデンウィークはどうなるかと思いきや、この快進撃、打線の快進撃、去年のゴールデンウィーク全然打てなかったですからね。はい。ゴールデンウィーク嫌な思いしかなかったんですけど、今年はゴールデンウィーク、連敗もなし、負け越しもなし、はい、最高のゴールデンウィークを送ってるわけです。ということで、このカードも勝ち越しを決めまして、現在9カード連続負け越しなしということ。そして、まあ、この時期ではありますが、2.5 ゲーム差で首位を独走。これ、このまま行くな。落ちる要素ないもんな。いや、お前らもっと調子乗れよ。オリックスファン特有のね、ネガティブな、あれあるじゃないですか。いや。こっから落ちる要素あるマジで。この時期で、序盤弱いオリックスがこの時期で 2.5 ゲーム差で首位ですよ。こっから上がり目しかないじゃないですか。今だからその、お試しとかしてる時点で、この時点で、先発も結構遊んでる段階で、中継ぎも結構見極めてる段階、宇田川投手とかを、リフレッシュ抹消してるこの段階で、首位なんですよ。ラオウがいない段階で首位なんですよ。上がり目しかない。本当に30ゲーム差ぐらいつけて優勝するんですよ。フラグとかじゃないから。もっと調子乗った方がいい。調子乗れる時に調子乗った方がいいよ、ほんまにこれ。阪神があかん優勝してまうとかいうのはフラグになるけど、わかるけどやな。オリックスは、そのメディアの日の目がないから、どんどん調子に乗っていいんですよ。これがフラグにならないから。どんどんだから関西のそのスポーツメディアも、マシバさんもっと調子乗れよ、もっと。もっと調子に乗ってけ。もっともじり倒してけ。もう優勝確定なんですよ、これはもう。京セラドームの近くのあの九条の商店街やれば、マジック点灯させた方がいいぞ、隠れマジック。マジック80ぐらいつけとけよ、もう。もうどんどん調子に乗ってけ。京セラドームのビーズショップ。もう今から優勝待ったなセールしとけよ。もうどんどん打ってけ。どんどんこのビッグウェーブに乗っかっていくべきですよ。乗れる時に乗っていかないと。いや、本当にこの向かうところ敵なしのオリックスバファローズ。うん。今シーズンは本当に30ゲーム差ぐらいつけて優勝する気しかない。いや、本当にね、落ちるビジョンがない。最近ね、メジャーリーグを見出してるんですけど、まあ、このメジャーリーグ、レッドソックスのし何試合か見てきたけど、ぶっちゃけレッドソックスより強いよ。マサタカがいる打線よりも強いんや、もうオリックスだって。だってマサタカがおった頃より打線が強いんですよ。だから今、マサタカ率いるレッドソックス打線やけど、でも、マサタカ抜きで、マサタカがおった時より打線が繋がってるんです。ってことは、オリックス打線はレッドソックス打線より強い。マサタカがいない方がもしかしたら繋がるかもしれない。ということは、オリックスはレッドソックスより強い。ということは、オリックスは、アリーグ東地区では少なくとも3以上にはいける。これ全然レイズとため張れるんですよね。ワールドチャンピオンも夢じゃないんですよ。これ、吉永がこれメジャー行くんと同時に、オリックスも一緒にメジャー行くかということで、向かうとこ的なオリックスバファローズ。散々ね、調子取らせてもらいましたが、ね、もう先に忠告してるんでね、不快になられる方は見るなと忠告してるんで、こんだけ調子に乗っていくべきですよ。マジで落ちるビジョンが見えない。これは本当に皆さんそう言うと思うんですよ。ということで、明日勝ってゴールデンウィーク3連勝としましょう。フルネームレー